おった。ちょっと捕まえてきて。一番いいサイトで、このぐらいのサメ。間違いない。今映っとる？どっかにおる？わかんない。あ、そこに。おはよう。体操長いもん。あ、そうなの。ダメ？あら。うわ。うわ。これ相棒。相棒。いいね。これます。買った方がいいな、これもう一個。買った方がいい。あ、山ちゃん発見。おはよう。おはよう、山本。おはよう。おはようございます。おはよう、山ちゃん。ダメだよ。帽子かぶってから映りたいんだって。なんでいいんでしょ別に。山ちゃんおはようって。山ちゃんなんて可愛いね、そのパジャマ。山ちゃんおはよう。今日早いじゃん。山ちゃんずっと休みも。夏休みだね、山ちゃん。そう、山ちゃん。サメおった。ちょっと捕まえてきて。一番いいサイトで、このぐらいのサメ。間違いない。今映っとる？どっかにおる？わかんない。あ、そこに。バイバイ。教えてみる。ダ
気をつけて。お疲れ様です。お疲れ。キャベツだからな。キャベツと人参とちょっとしたなんかひき肉が入ったんですね。帰ろうか。